犬は長時間のお留守番をすると、帰宅した飼い主に飛びついて再会を喜ぶ。犬はドライブが大好きで、窓から顔を出して風を感じるのがたまらない。犬は飼い主がくしゃみをするとびっくりして一瞬何事をという顔をする。犬は大好きなボールを見つけると全力で追いかけて誇らしげに持ち帰ってくる。犬は眠る前にベッドを何度も回ってからようやく落ち着いて寝る。犬は掃除機が大嫌いで、スイッチが入ると部屋の端っこに逃げ込む。犬はお気に入りのテレビ番組が始まると静かに座って一緒に画面を見つめる。